皆さん、こんにちは。好奇心 TV です。今回は水道料金の値上げについて動画を作成しました。ウクライナ・ロシア紛争によってエネルギー問題が一気に噴き出し、電気代、ガス代高騰が世界中の人々の生活を脅かしています。日本の場合、電気代は2021年9月より順次値上げされてきたわけですが、さらに4月、5月使用分から電気代が一気に上がります。燃料費調整額の上限撤廃がされるので、5倍くらいの電気代になるのではないかと言われています。そして今回取り上げる水道代については、電気代とガス代高騰の影響だけでなく、水道インフラの老朽化という途方もない規模の費用がかかることが影響しており、もしかしたら電気代、ガス代より深刻なことになるかもしれません。この動画を最後まで見ることで、水道代の値上げについての背景を知ることができる。水道代の値上げは一時的なものか、それとも長く続くのか判断できる。今すぐやらなければならないことについて知ることができます。日本の水道については、安くてきれいな水がふんだんに飲めるという世界では珍しい恵まれた国でしたが、今後はちょっと認識を変えなくてはならないようです。今回取り上げるのは、水道水の質というよりも料金についてです。電気代、ガス代の高騰に加えて水道代の値上げは、一般家庭だけでなく企業の収益も圧縮されてしまうので、かなり深刻になると思いますし、生活コストが上がるという傾向は、働いていても生活に困窮するという状況に陥る方が急増していくことになるでしょう。この動画を作成している段階では、クレディ・スイスという世界最大規模の金融企業が破綻する、市内で大揺れとなっています。要するに私たちの置かれている状況というのは、大きく見れば良い方向に進んでいると信じたいのですが、これから数年は試練の年になることは間違いありません。こういう状況で犠牲になっていくのは情報弱者だと昔から相場は決まっています。ぜひ、今何が起きているかの情報を理解して、共にこの難局を乗り越えていきましょう。このチャンネルでは、自分や家族の身を守るためにできることや、日本人がこれ以上騙されることがないようにするための情報を発信しています。チャンネル登録がお済みでない方はぜひチャンネル登録をお願いします。そしてこの動画に共感できましたら拡散の協力をお願いします。さて、水道料金の値上げについてですが、私は正直なところあまり気にしたことはありませんでした。というのも月額にするとだいたい7000円前後くらいでしたので、仮に 10% 値上げされても700円ですし、その値上げによっていきなり生活が大変になるというものでもなかったからです。ところが去年のある時期から月当たり1万円を超えるようになってきた時に目が覚めました。この値上がりもウクライナ・ロシア紛争による影響なのかと思いましたが、水の場合は天然ガスなどと違って輸入しているわけではないのにおかしいなというのが正直なところでした。そこで調べてみると知らないことばかりで、下手すると電気代やガス代の高騰よりも家計負担が大きくなる可能性があることを知り焦りました。今回の動画でその情報をシェアしていこうと思います。結論から先に言いますと、2018年の最大月額は6841円だったものが、2043年には最大28,956円になるというのです。ここでまだ20年も先の話ではないかというツッコミが来そうですが、それがそうでもないようです。というのは、EY 新日本有限責任監査法人と水の安全保障戦略機構事務局が共同発表した資料によると、この試算には、1、物価変動は考慮していない。2、工事費などは例年の平均値を使用。3、薬剤などの価格変動は考慮していない。4、人口減少率は国立社会保障人口問題研究所のデータを活用とされており、資料作成時にはウクライナ・ロシア紛争は起きていなかったし、起きていたとしても試算することは難しかったと思います。この研究資料は2015年に研究が始まり、2018年に発表がされ、その後2021年にアップデートされたわけですが、当時では予想もできなかったエネルギー危機からの物価高騰が続いている最中ですし、それによる工事費の高騰はマンション、集合住宅の修繕積立金にも影響が出ており大問題となっています。その他にも研究資料作成時には想定できなかったことに、薬剤や施設の消耗部品などの品薄、価格高騰、さらに人口減少率はこれからものすごい勢いで上がるのではないかと思います。人口減少率について言うと、今話題になっている超過死亡者数は異常ともいえる数値を出しており、このことはお注射の実施に大反対していた科学者などは予想していたことであり、結局は彼らが言った通りになっています。さらにその科学者たちは、
この先まだまだお注射によってこの世からいなくなる人は増えるとも警告していますから、人口減少によって起きる水道代金のさらなる値上げのタイミングは前倒しされ、もしかすると来年にも起きることかもしれません。当面今すぐに起きることは、視聴者様のお住まいの自治体によって値上げされるのか、それとも全額免除されるのか分かりませんが、平均 1.5 倍前後の値上げは確定しています。今全額免除されていたとしても、そんな長い期間はできないはずですから備えなければなりません。無料になったことで起きることは、全く節水しない人たちが出てきて想定以上の水道利用が増え、自治体の財政を圧迫することにつながり、短期で補助が終わるということも考えられます。ところで皆さんも水道代の高騰についてググってみれば分かりますが、水道代が値上げされるという記事もあれば、全額自治体負担とするという記事があったりしますから、本当に値上げするのだろうかとちょっと混乱すると思います。これは人口が減っている地域とそうでない地域があって差が出てくるからです。こういった現象が起きるのは、電気代やガス代と違い、水道料金には制度上の違いがあるからです。電気代やガス代というのは民間企業が運営を行っていますが、水道というのは各自治体が独立採算制で運営を行っています。先ほど水道料金は電気代、ガス代よりも家計負担が増えていくと言いましたが、どうしてかというと、1、水道管の寿命が来ており、更新には莫大なお金がかかる。2、人口が減る傾向にあり、それは収益の低下につながっている。3、節水製品が増加しているので使用量が減り、収益の低下につながっている。4、老朽化したインフラの更新工事費用が人件費高騰で高くなっている。5、工事に必要な資材が入手困難、高騰していることによって水道料金は下がることは絶対ないと言って良いと思います。考えてみればこのことは電気代、ガス代高騰にも同じ状況があると思われ、今後エネルギー危機からの値上がりだけでなく、インフラ維持のための費用も各料金に上乗せされることは間違いなさそうなので、家計負担は一層増えることが考えられます。このように電気代やガス代の値上がりについても言えることですが、なぜ値上がりするのかの簡単でもいいからメカニズムを知らないと、モグラ叩きのように目の前に起きるトラブルについて右往左往してしまうことになると思います。そのように値上がりのメカニズムを知ることで、これは短期的に起きているものなのか、それとも長期的に起きていくものかという判断がつくと思います。それを知っている人と知らない人では、今この瞬間の行動が変わるわけですよね。今回取り上げている水道料金については、これからの日本においては驚くほどの値上げになっていくと思います。自治体が財政難になってニッチもサッチもいかないことになれば、市民がどんなに反対しようとも水道民営化が始まる流れになる可能性が高く、民営化になれば水道の安全性の不安も出てきますし、何より今度は民営企業なので利益を生まなければならないということで、さらに水道料金の値上げは加速していくことは間違いありません。ということで、今起き始めている水道料金の値上げの原因は、電気代、ガス代同様ウクライナ・ロシア紛争による物価高の影響と水道事業の赤字経営に起因していて、この水道料金が今後も長期にわたって値上がりしていく最大の原因は、水道管の老朽化だと思います。日本の水道管は、1955年から1972年の高度成長期に敷設されたものが多いそうで、すでに耐用年数40年を大幅に超え、なんと50年以上経っています。これは当然更新工事をしなくてはならないのですが、先ほど言ったように水道事業というのは地方自治体が運営しているため、予算不足で遅々として進まないというのです。水道管は人間の血管と同じで、長く使えば当然劣化します。水道水に含まれる種々の物質が管内を流れていくうちに内側が錆びていきます。厚生労働省は全国に張り巡らされた水道管のうち 14.8% が耐用年数を超えていると認識しています。ところが、これらの老朽化した管の長さはなんと13万キロもあり、修理・更新率は落ちていく方向にあって、わずか年 0.75% なので、このペースだと全てを更新するには130年もかかってしまうという現実があります。ちなみに人間の生命維持に欠かせない血管の全長は約10万 km と言われ、地球2周半の長さなのですが、日本中に張り巡らされている水道管の全長は約66万 km ということで、地球16周分の長さにもなると言いますから驚きです。現実的な話をすると、先ほど述べた理由で地方自治体の水道事業は赤字傾向が続くでしょうし、水道管の更新も続かないことで問題も起きてくるでしょう。実際全国で水道関連の事故が相次いでいまして、
2021年10月には和歌山市で水道管が通る橋が崩落して広範囲で断水が発生しておりますし、首都圏を襲った地震でも漏水事故が起きており、このようなインフラの老朽化による事故は多発していることが社会問題になっています。いかがだったでしょうか。今回は水道代金の値上げについて情報をシェアしましたが、生活するには欠かせない水道光熱費はどこまで値上げされるのか分かりません。電気代、ガス代の高騰は現時点で悲鳴が上がっていますが、本格的な値上げを実感するのはこれからですからね。そして食料品をはじめありとあらゆるものの値段がこれから上がっていきます。物価高で一番最初に煽りを受けるのは経済的弱者からです。そして中小企業や個人事業主へと波及し、多くの倒産や自己破産が起きてくると思います。アメリカでは中堅クラスの銀行が2行破綻しましたし、これは恐慌の始まりに過ぎないかもしれません。そうなると現在資産を運用している比較的経済的にゆとりのある層もダメージを受け始めることは容易に予想できます。それを知ってか最近は SNS での広告に投資の話がすごく多いような気がします。不動産人気をすごくアピールして売りさばこうとする意図が感じられてしまいます。先日配信した動画でも言いましたが、ババ抜きが至る所で起きているような気がしてなりません。給料がなかなか上がらない現在において、水道光熱費、物価の高騰で困った人が考えることは副業だと思います。そういった人たちを待ち構えているのは詐欺案件です。知り合いの人からこれだけ稼げているよと証拠を見せられても決して手を出さないことをお勧めいたします。もちろん自己判断に任せるしかありませんが、経験上そのような話もババ抜きです。蒔絵としてある一定数の人たちにはお金が振り込まれ、その周囲の人たちが安心して参加します。頃合い見てドロンか倒産でしょう。蒔絵を食わされた人たちも当然元を取れるなんてことはありません。私のアドバイスによって儲け損ねたというクレームをよこされても困りますが、最終判断は皆さんにお任せします。ゼロサムゲームには参加しない方が身のためでしょう。2023年は本当に数々の試練が次々と起きていますし、これからも起きることでしょう。もしかして大地震も起きるかもしれません。我々が今大至急やることは、食料備蓄と電気、ガスがなくても暮らせるような体制を作ることです。食料備蓄をするにあたり4月から様々なメーカーの値上げが予定されています。こうなると、今この瞬間が最安値ですから迷っていてはダメです。電気代の節約情報も過去に動画を作成していますので、ぜひそちらもご覧ください。すでに生活困窮者になっているという方はどうするか。ベタな方法はダブルワークをすることが現実的でしょうか。置かれている状況はそれぞれですので何とも言えませんが、何がベストなのか、それが難しければベターな方法を考えるしかありません。共にこの難局、これから起きる難局を乗り越えていきましょう。以上で今回の話は終わりとしますが、皆さんの応援が次の動画作成の力になりますので、いいねボタン、チャンネル登録、通知設定をオンにしていただけると嬉しいです。また、よろしかったらこの動画のシェアをお願いいたします。最後までご視聴ありがとうございました。好奇心 TV でした。